23号が到着いたします。はやぶさ23号が到着いたしますと、ホーム安全柵の黄色いドアが開きます。開くドアにご注意ください。12番線に到着の列車は回送列車となります。この列車にはご乗車になりません。12番線ご注意ください。ホーム安全柵の黄色いドアが開きます。開くドアにご注意ください。新函館北区、新函館北区、終着です。ご乗車ありがとうございました。お降りの際は足元ご注意ください。11番線が18時35分発、東京行きはやぶさ38号が発車します。次の停車駅は彦名です。ドアを開きます。ご注意ください。お待たせいたしました。11番線から東京行きはやぶさ238号が発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。12番線ただいま停車される列車は回送列車です。ご乗車にはなりませんのでご注意ください。また間もなくいたしますと列車のドアが閉まります。間もなく列車のドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。業務連絡12番線3023便ドアを閉めてください。もう第一なんか飽きてる感じになる。